さーてとは前回の異世界クラフトちょっと見直していこう。いやまたごじってる、すぐごじっちゃ、ほんとにほんとすぐごじっちゃ、マジでほんとになんでこんなごじ、もちろん少なくなったら貸していくだけよ。どういうぞ、ごじゃる。ということで、ね、ちょっとフェイスマスクをしてるんで、ちょっと臨場感ある感じで挨拶してみました。というわけで、どうも皆さん、こんにちは、ビクトです。今回もね、異世界クラフトやっていこうかなと思います。で、今、拠点に戻ってきてるんですけども、拠点の方にリンゴが2つあったんで、金のリンゴをとりあえず2つ作って、で、ボスにね、挑んでいこうかなって思います。ということでね、早速、ボックスポンドのボス、召喚していこうかなと思います。ここのボスはですね、このなんかよくわかんない台座に、前回手に入れたバイルストーン右クリックすると、召喚することができます。早速、召喚していこうかなと思います。ちょっと待って。先にタブレットだけつけちゃって。いくぜ、せーの。はい。BGM めっちゃかっこよ。なんか上から魔法降ってきてる。怖っ。近づくと多分上から魔法降ってくるからめんどくさいんだ。ちょっと待って、ブラスターで牽制しよう。ブラスターで牽制。オッケー。あ、毒食らってるけど、あれ？待って。ダメージ食らってなくない？ちょっと待って。マインドブラスター。マインドブラスター効かない。ん？ちょっと待って。マインドブラスターが効いていない。そして、こっちには来ないね、なんか。あいつ全然、行った動かないとか言った瞬間に来ないで。金リンゴ食べちゃう。怖いから。怖いから金リンゴ食べる。下、まあ、何？あいつワープしてくる。怖い。待って、普通の敵が来た。魔法に当たりたくない。あのなんか落下魔法みたいのが超危ないからちょっと近づいて、もう剣でゴリ押しするみたいな感じで。剣でゴリ、痛い、マジで。あ、でも攻撃力上昇がついてるからさ、すごい HP 一気に減らせる。あ、これはいけるんじゃないか。ゴリ押し戦法。あいつ遠くに行くとワープしてくるから、なるべく離れつつの、しかもなんかよく見たらさ、毒にされてるね。なんか毒にされてる。あいつ近づくと毒にしてくる効果みたいなのあんのかな。多分そんな感じやないか。やべえ、マジでフェイスマスク作っといてよかった、ほんとに。ラッキー。あ、いける。このままゴリ押せ、いける、オッケー、よし。なんか落とした。また例のごとくガスブラスターなん、こいつ邪魔。例のごとくまたガスブラスターなんじゃないかっていう疑惑があるんですけども、あれ待って。あ、オッケー、落としてるね。スタチュー落としてますね。よし。あ、意外と、サクサクだ。ちょっと待って、尺が足りない。待って。待て。1パートで俺は動画をこれ作ろうと思う。尺が足りない。ですね、武器をね、落としてくれましたね。バイル・バンクイッシャー、バンキッシャー、なんか新しくない？え？これブラスターかな？能力が12レンジのダメージ度で、ファストスピードだから早く撃てます。で、ポイゾンエネミーズだから敵を毒にする感じかな。で、はずは 33% チャンスとノットコンシュームアモ。で、2000回使えると。あ、だから、大体3分の1ぐらいの確率で、なんだろう、アモがよくわかんないんだけど、これを消費せずに撃てるっていうことだね、多分。え、これ撃てる？これ。ちょっと待って。はい。あ、やっぱ違う。アモってなんすか？何アモって、なんかエグザイルの曲にそんな感じじゃなかったっけ？それティアモか。ということで、拠点の方に戻ってきたんですけども、さっきのね、このバンキッシャーってやつはですね、このリモナイトインゴットを1個置いた、この普通のメタルパレットで、撃てるみたいですね。早速ちょっと撃っていこうかなと思います。こんな感じで。あ、撃てる。普通のガンと同じだね。ちょっと敵撃ってみるか。多分、毒にするんだと思うんだけど、ちょっと牛さんごめんね。牛さん行け。はい。あ、わかんない。毒になったかもしんないけど、一発で死んじゃったからわかんない。ちょっと代わりにさ、痛い、ちょうどいいミノタウロスがいた。ちょ、ミノタウロスで食べさせてもらうぜ。さあ、毒になっちまいな。ちまって、当たんね。あ、ちゃんと毒になるね。ありがたい。高速で撃てて、相手も毒にできて、で、メタルパレットだからそんなに消費も少ないと。まあ、結構強い感じだけど、ダメージがね、いかんせん弱いんですけど、まあ、3分の1の確率で弾の消費をなくせるから、まあ、いいのかな、よくわかんないけど。強いのかよくわかんない。微妙だな、なんか。で、まあね、この後はね、またちょっと作業にしようかなと思ってるんですけども、結構前に手に入れたこの回遊スタッフってあるじゃないですか。これエネルギールーンってやつを使うと、アドア6ハートシールドとプレイヤーだからなんか、ハートを増やすことができるっぽいこと書いてあるんですよ。で、これをね、使いたくてエネルギールーンが欲しいんですけど、そのエネルギールーンを手に入れるための世界のレルムストーンが、あのね、ディープランドでね、また落ちるらしいんで、またディープランドに行きます。前回に引き続いて申し訳ないんだけど、またディープランド行きます。で、そのレルムストーン落とす敵が、あの、まさかの自殺するやつっていうね。で、あと、ここに来た理由がもう一個あって、なんかあの、チャージド、なんだっけな。これなんか、アンパワードルーンってやつあるじゃないですか。なんかね、
チャージドルーンってやつもなんかもう一個あって、そっちじゃないと出せないルーンみたいのがあって、それを手に入れるためのチャージドルーンがこの世界にあるらしいんだけど、それをねまだ見たことがないから、まあそれも探索しつつ、レルムストーン落としつつみたいな感じの、もうバリバリの作業会をね今からねやろうかなと思います。はい、前回ね適当に雑談しながらやってて、あんまりねなんか進まなかったから、今回は頑張って喋っていこうかなと思います。あ、そういえば最近というか、まだこの放送してる時点では1回しかやってないんですけども、あのですね、最近ね、夜のスプラトゥーンイミシンっていうタイトルで、すごいなんか怒られそうなタイトルで、スプラトゥーンの配信をやってるんで、よかったらサブちゃん見に来てねっていう、いきなりもう意味わかんない番宣始めるからマジで。いやでもさ、なんかそのチャージドチャンクだっけ、なんかそういう、なんか特殊な鉱石の、チャンクがね、あるらしいんだけど、なんか今んとこそれらしきものはね、全く見てないんだよね。もしかしたら、地面とかになんかさらっと埋まってたりするのかもしんないんだけど、どこにあるかが全然わかんないんだよね。まあ、一個手に入れば、カスタムツリーで全部増やせるから、全部増やしちゃうから、一個あれば。だから、どうにかして一個だけ見つけられればもういいんだけどさ、なかなかそんな簡単には見つからないんだよね。で、こいつも倒しつつで、でね、レルムストーン落とす確率が確かなんか 2% とかね、5% とかなんかそれぐらいあった気がするんで、まあ、また落ちないよね、みたいな。また落ちないんですよね。あ、で、あとさ、次回多分、今もう作業台ないから紹介できないんですけども、バックパックモッドをね、導入したんで、次回あたり、作ったら紹介しようかなと思います。さっきさ、すっごいなんか作るの忘れてた、完全に。あ、待って、落とした、早っ！え？もう落としちゃった？待って、落としたんじゃね？これ。完全にこれ落としたでしょ？すごいな。なんか最近、運いいな。このね、アイロン、イロマイン、アイマインみたいな世界が、エネルギールーンを、作ることができる台座がね、なんかどうやらあるらしいんで、そこ行ってエネルギールーンを手に入れて、回遊スタッフね、使っていこうかなと思います。ということで、チャージドルーンってやつかな。この中ね、上の方にありました。で、あとなんか上よく見たらね、よくわかんないブロックも落ちてんだよね。これよくわかんない。なんだろうこれ。あ、取れた。え？あれ消えた今。え？何これ？は？これいつ手に入れた俺。え？こっから出てきた？あ、違う。あれちょっと待って。え？わかんないわかんないわかんない。ちょ、待って。ディープ棒、これいつ手に入れた僕。え？これいつ手、待って、ごめん。動画で後で確認するわ。ちょっと待って。え、何今の、待って、俺ディープ棒、いつ拾ったの？待って。わかんない。ごめんなさい。なんか拾った。で、お目当てのこのチャージドルーンをね、手に入れましょう。チャージドルニウムオア。これがね、必要なんですよ。ルーンを出すのに。まあ、今回使うエネルギールーンは必要ないんですけども、一応ね、せっかくディープランドに来たということで、ちょっとね、紹介させてもらいました。え、マジで僕さ、このディープ棒ってやついつ手に入れたの？待って、わかんない。え、嘘！あ、もしかしてさ、あのブロックがレアドロップブロックみたいな、そういうなんかよくわかんない気さくなやつかもしんない。待って、もう一回壊す。はい。え？あ！やっぱそうだ！ゴールドコイン手に入った。なんだこれ？なんだこれ？ラッキーブロックみたいだな。ラッキーブロックみたいに出てきた、なんかこれ。なんだこれ？でさ、これよく見るとさ、攻撃力が地味にさ、34マックスレンジのダメージ度で、撃つのがめっちゃ遅いっぽいな。ヘビーリデュースドスピードだから、相当遅いんだと思うんで、ホーリーアローを消費するから、ホーリーアローあんま持ってないからね、使えないんだよね。ちょっと待って。これすごいな、これ。待って、もう一回壊す。はい。あー、なんだ、今度はコッパーコイン。銅コインが手に入ったかな。あ、また増えた。本当にラッキーブロックみたい。なんだこれ、ラッキーブロックみたいなあったのがこんなところに。知らなかったわ。あ、じゃあちょっとついでにバックパックモッドをね、紹介しておこうかなと思います。はい。これでね、革を使うことによって、バックパック、これをね、作ることができます。なんか今滑舌やばかったんで大丈夫かな。あ、ちなみにバックパックのね、モッド紹介を多分もしかしたら上げてるかもしんないんで、上がってたら多分右上の方見てもらえればあると思います。多分何もなかったらまだ上げてないと思います。で、バックパックがね、これすごい便利なんですよ。こちらですね、右クリックすると、アイテムをね、しまうことができるんですよ。こんな感じで。いや、めっちゃ便利だな、これ、ほんとに。いくぜ、羊、さらば。あ、でもこれあれか、ん？あ、待って。あ、ヘビーリーってそういうこと？なんか、撃つスピードが遅いとかじゃなくて、落下すんのが早いのかな？そういうことなんかな？なんか、すごい真下に向かっていくんだけど、ちょっと待って、はい。
だからこうやってやって、だからあんまり遠くまで飛ばせない的な感じかな。普通に打つスピード自体はそんなに変わんないから、やっぱそうだなんかすごい、なんかすごいヘナチョコに落ちるもんだって。でも攻撃力高いからいいね、これ。34だってよ。でですね、さっきのチャージドルニウムオアから、チャージドルニウムチャンクっていうのができるんですけども、こちらをね、クラフトするとですね、チャージドルーンっていうのを作ることができます。こちらはですね、アンパワードルーンと違って、なんかチャージドルーンって言って違うんですけども、こちらなんかね、専用の台座でやると、そのチャージドルーンじゃないと、出せないルーンみたいのを出せるみたいです。ということで、前回紹介できなかったんですけども、ですね、花の世界にやってきて、このチャージドルーンを持った状態で台座を右クリックすると、はい、こんな感じでね、ルーンを出すことができます。これ何ルーンだっけかな？これはですね、キネティックルーン。キネティックってなんだ？魔法を使うときになんか使うんじゃないかな、きっと。で、これを作るためのレベルが確かね、54とかで結構高いんで、まあ、意外と結構上級の杖とかを使うときに必要になるかもしんないんで、まあ、一応ね、今んとこ、いっぱい取っておこうかなって思います。はい。ということでね、待って、僕なんか、ということでってなんかめっちゃ言ってない？よくわかんないけど。まあ、ということでね、もうなんか無限ループなんだけど、まあ、今回なんかボスがね、なかなか瞬殺できて作業会になってカットばっかり、もしかしたら短くなっちゃったかもしんないんですけども、今日はこれぐらいにしておこうかなと思います。次回はですね、ディープランドで手に入れた、なんかアイロマインっていうところ、行こうかなと思います。そこでですね、回遊スタッフ、ちょっと使えたらね、使っていこうかなと思います。はい。ということで、この動画楽しんでくれたら高評価、チャンネル登録よろしくお願いします。それではまた次の動画でお会いしましょう。じゃあねばい。ご視聴いただきありがとうございます。チャンネル登録高評価もよろしくだぜ。説明欄にサブチャンネルや Twitter もあるので、そっちも登録してね。それではまた次の動画でお会いしましょう。じゃねばーい。その色や。絶対ここまで見てるやついねえよな。